それ高かっただろ。大丈夫、私お金いっぱい貯めてたもん。貯めてた？お前まさか自分のラケットを買う金を。でもとにかくこれジョーロにあげるの。はいこれでジョーロ元気出るね。よかったね。ふざけんじゃねえ。てめえは何やってんだよ。大事な試合の前だろ。俺なんか放っておいてテニスを最優先しろって言ったよな。てめえ部活休んだろ。ラケット買う金使ったんだろ。でもジョーロ困ってたもん。だから私。俺が困ってた。だこんなことてめえにわかるわけねえだろが。わかるもん。の知ってるもん。私絶対知ってるもん。ジョーロ私に嘘ついた。その本大事じゃないって。まさかこいつも俺の嘘を。いっぱい迷惑かけちゃったジョーロを助けるのは私なの。なのにどうしてジョーロは喜んでくれないの。どうして私は怒られなきゃいけないの。当たり前だろ。お前にはテニスの試合が。テニスも大事だけどジョーロも同じくらい大事だもん。だから俺なんかよりも